Oh, body shot. はい、こんにちは。今回は日本ではあまり知られていない無敗でキャリアを終えた世界王者たちを紹介いたします。アマチュアで121勝し、オリンピックにも出場したハリー・サイモンは、プロデビュー後、16連勝を飾り、1998年8月に、WBO 世界スーパーウェルター級王者、ロナルド・ライトに挑戦しました。王者ライトは、テクニシャンで防御力に定評があるのですが、全勝のサイモンは、パワフルな攻撃で王者の防御を崩し、ナミビア人初の世界王者になりました。サイモンの持ち味は抜群の身体能力と鋼の肉体から繰り出される破壊力のあるパンチなのですが、初防衛戦でも破壊力のあるパンチが炸裂し、序盤に対戦相手を KO し防衛に成功しました。2001年2月に15戦全勝 13KO のウェイン・アレクサンダーを相手に防衛戦を行いましたが、初回サウスポーで KO 率の高いアレクサンダーのパンチを何発も被弾しましたが、サイモンはプロキャリア24年でダウンを一度もしないで引退するのですが、この試合では何度も効かされながら耐え抜いて激しい打ち合いになっていきました。サイモンは第2ラウンドに強烈な右フックをカウンターでもらいましたが、倒れずにこらえすぐに反撃しました。回復の早いサイモンは次のラウンドには回復し、猛反撃を敢行しました。そして迎えた第5ラウンド、攻撃目標をボディに切り替え、強烈なボディブローの連打を放ち、15戦全勝の挑戦者からダウンを奪いました。起き上がった全勝の挑戦者に、今度は顔面に力強い連打を叩き込み、全勝対決を TKO で制しました。2002年11月、サイモンは27歳の時に交通事故など不祥事で逮捕され、5年間ブランクを作りましたがリングに復帰し、44歳になった2018年11月までファイトを続け、31戦全勝、23KO の戦績を残し、引退しました。アマチュアで256勝し、世界大会で銅メダルを獲得したスベン・オットケは、29歳でプロデビューし、1年間で10試合というハイペースで試合をこなし、デビューから1年半で IBF 世界スーパーミドル級王者になりました。オットケは34勝のうち KO 勝利がわずか6試合なのですが、ファントムという異名を持ち、距離と前のコントロールが抜群に上手で、相手のパンチをふわふわと外し、加えてガードが硬くて負けないボクシングで IBF 世界スーパーミドル級王座を実に21度も防衛しました。ドイツでかなり人気があったオットケは、日本ではエキサイトマッチで何度か紹介されましたが、毎回眠たくなるボクシングを披露したので、ドイツ以外ではおそらく人気はなかったと思います。
lässt er sich jetzt feiern. Es müssen schöne Momente sein. Momente, in denen diese ganze Anspannung frei wird. アマチュア経験豊富なキム・ジヨンは、多くの韓国人ボクサーとは違い、スタイリッシュなボクシングスタイルを持って、プロ入り後は無敗の戦績を誇っておりましたが、IBF 世界スーパーバンタム級王座の2度目の防衛戦で、挑戦者ボビー・ベルナから第3ラウンドに2度のダウンを奪われました。ダウンを喫した無敗の王者はすぐにダウンを奪い返し、さらに続く第4ラウンドには右フックで倒し、弱点 KO で世界王座の防衛に成功しました。キム・ジヨンは WBA 王者や WBC 王者との王座統一戦を希望していたのですが、希望に反しライバルのイースンフンとの対戦を計画され、ボクシング界に嫌気がさしたので世界王座を返上し、無敗のまま引退したのでした。ピチッとシスパンプラチャンはロドルフォ・ブランコを破って IBF 世界フライ級王者になりました。王座を防衛している最中、脳にダメージを負い引退するのですが、13年間のプロキャリアでダウンと敗戦を経験しなかったのでした。ピチッとは背は低いのですが、がっちりした体格の筋肉質でパンチ力、パワーがあります。左フックと上下に打ち分ける右が強烈で、連打のパンチも非常に強く、思いっきりパンチを振り抜くのです。ピチッとは常に自分より背の高いボクサーと戦っていたので、上体を振って相手のパンチを避けて懐に入るのですが、パンチを外す技術も高かったのです。防衛戦では井岡弘樹選手と死闘を演じたイ・キョンヨンとも戦いました。パンチ力は全然違い、簡単に倒しました。ドミトリー ディミトリー・ピログはアマチュアで230戦戦ってプロデビューし、2010年7月に WBO 世界ミドル級王座決定戦でダニエル・ジェイコブスと対戦し、世界王座を獲得しました。ピログの特徴は距離感がいいこと、攻撃と防御が一体となっていること、相手の攻撃に自然にカウンターを放つことです。攻撃面では思い切り打つのではなく、ガードの隙間を狙ってあらゆる角度からパンチを打ち、相手を崩していきます。ちなみにピログはボクシングを振る前はチェスのプレイヤーだったのです。相手が反撃するとすかさず右クロスを突き刺しました。強敵のジェイコブスを難なく追い込んでチェスのように詰めてしまったのです。ピログは石田選手とも戦えましたが、石田選手を相手に見事な
防御テクニックを披露しました。しかし、この日のピログは石田選手の猛攻に苦しんだ場面もありました。ピログが苦しんだシーンはとても珍しいのです。石田選手の前線も及ばず、ピログがうまくさばいて判定をものにしました。その後、ピログはゴロフキンと対戦予定だったのですが、トレーニング中の負傷により対戦はなくなり、引退したのです。